ウィス、今日はマリオカートをやっていこうかなと思います。それではまずスタートダッシュ、バッチコリ決めていきましょう。よいしょー。いやね、ついに、ついに、伝説の動画を再び公開することになってしまいました。あのね、動画のアナリティクスを見てると、今、自分自身の動画の何の動画がよく見られてるのかっていうのを見ることができるんですよね。で、その中で、私が5年ほど前にね、上げた動画が伸びてるんですよね、今。何の動画かっていうと、実験系の動画なんですよね。実験って言っても、リアルの実験の方ね、サイエンスの方の科学実験の方ね。それが今見られてて、おそらく今ちょうどね、小学校夏休みとかに入って、それで自由研究とかをしようと思ってる人が、何の自由研究しようかなみたいな感じで調べてる人がおるんかなって個人的には推測してる。というので、実は、その実験系の動画、ほぼほぼ非公開にしてるんですよね。なんでかっていうと、はずいから。はずいよ。編集とかも全然できてないし、なんかここもっとカットしたらいいのにって思うようなところとかいっぱいあるから、恥ずかしいよね。だから今までずっと非公開にしとったんじゃけど、危な、そのブーメラン。うい、ナイス。公開します。あ、需要があるんであれば公開するべきだと僕は思ってるんで、ただ動画の内容はクソなんで期待はしないでほしいです。ただそのやってるその実験の内容自体は面白い内容なので、内容、実験の内容だけ見てください。僕の動画のクオリティは見ないでください。よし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 、おっと、危ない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 。まあ特にね、なんだろう、 YouTube キッズとかに出てほしい。動画を公開するときに、この動画は子供向けですか、大人向けですか、みたいな項目があるんですけど、そこのところをハイにすると、おそらく YouTube Kids っていうまた別のアプリになるのかな、それに、なるので、そちらの YouTube Kids 見てください。まあね、普通の YouTube の方でも見れるので、特に、お子さんを持つ、30代後半から40代前半ぐらいの、お父さんお母さんに見ていただけれたら、僕は非常に嬉しいなと思います。はい。でね、まあいろいろ動画出してますけども、そういう実験系の動画ね。特にね、私がおすすめしたい動画がありまして、それがね、まあ再生回数も、その動画が一番多いんですけど、カレー客水の実験の動画がありまして、それがね、結構、まあ今見ても、編集はクソだけど、ただやってる内容はすごい面白いなって思うんですよね。ちゃんとそのどうやってカレー客になってるのかっていう説明もしてるし、だからちょっと概要欄にその、おっぶね、概要欄に URL を貼っておくので、興味がある方見てみてください。で、まあ、どういう内容かっていうと、まあ簡単に説明すると、水を一瞬にして氷をする、アナ雪でいうエルサが一瞬で氷にして少しも寒くないわっていう感じの動画になってます。ごめんなさい、嘘です。まあどうにもかくにもそういう、まあ、シンプルなね動画です。しかも材料もねすごく簡単なものなので真似しやすいです。しかも水と氷だから、テーマとして夏にぴったりなんですよね。だからそういった意味でも、アップな、そういった意味でも、おい、ダブルアイテム取れない、そういった意味でも非常におすすめな動画となっておりますので、よかったら見てください。はい、ということで、まあ今日話すことは大体終わったので、このレースをしっかりガツンと終わらせて1位取っていきましょう。んいいね、コインもめちゃめちゃあるし、 OK、 前潰れていく。よいしょ、5位か、いいよ。ここでいいアイテムを拾って、うん、まあいい、バナナでいい、バナナ、 OKOK、 ケツも持っていく。そしてさらに来る、これはしゃあないな。うーわ、めっちゃ固まってるやん。ちょっとやめて。やめてやめてやめて。青木役までいける。ここでダブルアイテム引いていく。いいよ、しっかりしっかり。冷静に。冷静に。かつ大胆に。ここで、OK 来る。いる。OK。ここでダブルアイテム取って、しっかりと。いけ。いける。前に来たやつを潰す。OK、カオス。7位。
結構いい感じに競ってたね。うわ、ちょっといけると思ったけどな。まあいいや、今日こんな感じで終わろうかな。私の動画を見て、ぜひとも自由研究の参考にしてもらえたらなと思います。それじゃ、バイバーイ。